はい、それではですね、この警告という字がバーンと出てるので、これね、怖いよね、これね。ちょっとやっていこうかなと思います。よく寝た。うわ、もうこんな時間かよ。まったく疲れて実家に帰ってきたんだから、母ちゃん起こしに来てくれたっていいんじゃんか。この黄色いのはなんだ？なにこれ。はい、さあ、ということでやっていきましょう。実家が罠だらけ。だって。はい。鬼畜ですね、これね。赤いポスターと対象のところに秘密があるということで、これでしょ？これまた。ちょっとね、見えないからね、こっからじゃね。ね、これね、プログラミングの授業でやりそうだよね、このスペーストゥースタートってやつね。絶対プログラミングの授業であるやん。なんもなかったね。なんも起きてないよ。多分カードにはね、あんまり来ないと思うんだよね。当たったよね、今の絶対。
はい。で、これはもうクリックしたくないので。クリアして特に何かある。これゲームクリアしたらこうなってくる。いるね。ニュースをお伝えします。ちょっと待って。突如爆発。嫌な予感しかしないですね。これ絶対あいつでしょ。やっぱ知らねえ。鍵よ。何もないね。リンゴは真っ赤じゃない方が美味しいらしいよ。知らない。鍵よ。どうしてんの？なんで部屋に鍵が？もしかして。知らねえよ。いや、いるんだよね。よいしょ。いや、こんな地球でも。そうですね。いや、ゲームオーバーって言っても意外と優しいよな、このゲーム。知らねえよ。和室の鍵。これか。
もう見たくないです。一応見て。嫌な予感しかしね。机？これ早く教えてほしいんだよ。椅子ばっかり座ってたよ。だから鹿来た。やばそうだな。よいしょ。太郎、お父さんたち新しいお家を開発していたんだよ。大手メーカーさんにえらい気に入られてな。売れる。え？はい。終わりましたね。エンド。爆死回数162回。はい、じゃあこれで変なの実況終わりたいと思います。ありがとうございました。